那須さん夏コミ日曜日東地区府 28A さん。那須さんのサイレン。んじゃ、仕事行くまでの少しの短い時間だけど、頑張ろう。そして、音なくなるんだよな、また。怖いからやめろって。で、今階段降りてきたところだから、向こう側行かないとダメか。あ、バレた。めっちゃ声上げてるし。わあやめろ。あいつ厄介だな。すり抜けて。こいつどうやって切り抜けよう、本当にもう。よいしょ。音がないのが嫌だ。通り抜けたのね。さてここの階段降りたらだよね。マップ。今どこだ？今ここか。非常ベル。これは2階だよね。2階の非常ベルだろ？鳴らないだろ多分これ。あ、鳴らせんの？あ、壊れてるよ。非常ベルがここだろう。だからこっから下に行って、すぐ隣か。邪魔どけ。あ、入れんだ、ここ。帰れ。ダメ、入っちゃいた。待って。無言で死ぬな。なんか言えや。無言で行くなや。ボーンなん。いつもの。天使像の発見が、やっと音が元に戻った。開けろ後ろから来てるぞ。貯蔵庫。来た。よし。今いた。いるね。はい、どっか行け。嫌だな、この声。あわ言うて。なんだお前、まだいたんかい。強っ。
ちょっと傘を取りに行かなくちゃいけないんだよね。Try again。はいやさ、もう通り抜けよう。邪魔どけ邪魔どけもみ合いで死ぬ。そんな、どうしよう、もう。貯蔵庫行かなくちゃいけない、まず。やっぱ一回、後ろに逃げなきゃダメか。天使像。武器が欲しいよな、武器が。疲れてる。急げ。いた。すり抜けといて、いいよ、ムービーは。はい、行け。結構お前遅いんだもん、足。で、すり抜けて、危ない。走ると来るからな。めっちゃあいつ音に敏感だからな。早く行け。今なんか202っつってたからな。20、20？ 10 かな、それともさっきの。はい、行け。あわあわ言ってんだ。よし。で、傘。あった傘。よし。これさえあればもう鬼に金棒でしょ。とあれだよ。他には何もないか？なさそうだね。傘持ってるから勝てるかな？そんなぬるい相手ではない。鍵がかかってる。なんか鍵かかりまくりだな、おい。うわいてやべほら全然効かない。ちょっと嘘でしょ？傘効かないのお前。また始めっからか、もう。いや傘手に入れたところからにしてよ。やべ、来てる。突っかかるな。ふっ。傘手に入れても全然戦えないんじゃ意味ないじゃん、あれ。ゆっくりよちよち歩きで。こっちの歩く向こうの歩く速度もそんな速くないから、この歩きでちょうどいいぐらいじゃない？もしかしたら。天使像。
まず傘だべな。拾って、これ右見るから右行った方がいいのかな。やめろ、こっち来んなよお前。よし。ゆっくりゆっくりゆっくりよ。落ち着いて落ち着いて。はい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 。いやな、汚い笑い声だな。鍵かかってんのかい。あいつ戦えないかんな。どう組んだろう。101？ にあんのかこの感じ。さてさて、戻ってきたぞ戻ってきたぞ。どうする？一旦左見るかあいつ。帰りもちょっとなんか消火器使ってたよな。これか。あ、この先のやつか。あ、やらかしたかこれ。こっち向くかあいつ。みんなよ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 。すっげえ怖いこれ。左向くなよ。あ、向かない。そのまま行け。いやー、離せ離せ。ダメだった。左向きやがったこいつ。めっちゃ笑われた。そんな、お前笑うことねえべ。お前こっちだって一生懸命やってんだからさ。やべえ、来た来た。そんな笑わなくてもいいでしょ。よいしょ。行こう。とりあえず火山の入手の仕方が分かったから、えっちらおっちら。ゆっくり行きましょうゆっくり。よいしょ。しゃがめ。うまい。拾って傘くるって向くから。そう見て、後ろ向くんだよなこいつ。やらしいな本当にもう。
ったね。ああ、これを使うのか。どうなんの？ピンを抜いたらいいけど、どうすりゃいいんだこれ。今のうちにあれが通り抜けられたか、そういう感じ？まあ見てみよう。あ、収まっちゃった。あいつが近づいてきたらってことかこれ。多分これ見つかるよな、また。いや、リトライしよう。そういうことか、多分。傘手に入れて、あいつが近づいてきたら、ピンじゃねえや、消火器倒して、急げ急げ。はっ。ああ、言ってんな、あいつ。行け。ちらおちら。なっちゃんの芸夢ところさん。大久々のサイレンか。お、いらっしゃい。あれさっきまで、いや、そうだよ。サイレン、サイレン。今、天使の像を探しに行ってる。なっちゃんの芸夢ところさん。気づいてなかった。あ、気づいな。まあ仕方ない仕方ない。で、まず傘回収して、どうすんだろうな。あいつ絶対こっちにまずくるって向くから、消火器の使い方がないまいち。呼び寄せて倒すとかかな。回避のしようがないもんな、他に方法で。違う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 、ちゃんと離せバカ。あう違う、そうじゃない。呼んでピン倒したかっただけなのにあ、もうこの悪で終わらせないと。なっちゃんの芸夢ところさん。傘は武器としては全然使えない。うん、さっき殴って倒そうとしたんだけどさ、ダメだった。取らない方がいいのかな、じゃあ。
はい行け。ああ行ってない。なっちゃんの芸夢ところさん。武器の中では一番弱い。一番弱いんだ。あら。弱いんだ。あの笑い声怖いよな。ちょっと足元をよく見ると虫がいる丁寧さよ、サイレンの。そんなさ、首なっクちゃんの芸ワーンなる。夢ところさん。屍人だって笑います。そんな首グワンになるまでさ、こっち確認しなくてもいいと思うんだけど。あれをどうにかしてやっつけないとダメだよね。で、これで抜いて、こういうこと？こういうことだね。うわー、なになになに撮ってみよなっちゃんの芸夢ところさん。みんなが歌ってるのかごめかごめかなべなべ底抜け。どっちなんだろう。う。どうだろう。なになにえ？天使のリリーフがアーカイブに追加された。クリアした。デモとか流れるのかな。デモ。じゃあこのデモ見て今日はやめよう。こいつか。なっちゃんの芸夢ところさん。オッケー。うん。永遠の若さ、永遠の若さ、は？永遠の若さ、いや、お前自分から使って永遠の若さ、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 何してんのお前。永遠の若さ。なにこいつの化け物になるってことか。うわ、なんかすっげえ気になるところで終わりやがったな。でもまた今度。今日は俺なさんはこの後お仕事なんで。もうでもないよね。まだでもあんの？前田千恵子。なになになに？じゃあ実行。みんないなくなっちゃう。え？おなにちょっと待って。なんかすごいぞ今日。展開すごいぞ。天使様？なっちゃんの芸夢ところさん。体内に赤い水があまりにも多く入ると屍人になる。なに？さっきのやつか。教会の道へ到達。いや、今日はもうさすがにやめるよ。なんか雪みたいのが降ってるし。
まあ、じゃあ、また今度。なっちゃんの芸夢ところさん。教育、屍人死人。なっちゃんの芸夢ところさん。うん、お疲れ様でした。じゃあまた、次回、来週の日曜日かなお会いしましょう。お疲れ様でした。